はい、皆さんこんにちは、 DJ のウクレレ講座です。今回のウクレレ講座はウクレレソロ弾き方解説をお送りしたいと思います。曲はですね、フォスター作曲のスワニーリバー、スワニー川ということで、古き良きアメリカの名曲。こちらわりかし初心者の方でも弾きやすいような感じのアレンジで出来上がってますので、ぜひ挑戦してみてください。今回解説に使用しますウクレレはこちらです。オースティンの海湾ということで、はい、見てください。これちょっとぽってりとした感じのボディ、あとはこのサウンドホール周りのこの加工ですね、これ見てください。ちょっと細工されてるこの辺が可愛らしいウクレレ、この海湾を使ってお送りしたいと思います。まずは最初に曲の仕上がりですね、こういう風な感じですよというところ、イメージの動画撮ってきてますので聞いてください。それではどうぞ。いただきましたスワニーリバーです。どっかでメロディー聞いたことあるんじゃないでしょうか、まあ、ディズニーランドとかで割と流れてるんじゃないですかね。はい、それでは実際押さえ方、手のアップを見ていただきながら弾き方の解説の方に入りたいと思います。はい、一番最初ですね、2弦3弦の開放をピッキングします。でこの時になんですけども、ピッキングした指、これを1弦に乗せて止めてください。こういう2本同時に弾くとき、例えば3本同時に弾くときなんですけども、 1,2 弦を弾く場合はもう隣に弦がないので弾き下ろしていただいていいんですけど、ここ2弦3弦だけですね、空中にこうやって持ち上げてしまいますと2弦の音がしっかり出ないんです。しっかり出すためにこうやってこうですね、これによってメロディ音、こちらの方が2弦の開放の音なんですけど、これがメロディ音なんですけども、しっかり出ますよね。これ空中に上げるとほらしっかり出ないですよ。もう一回隣の弦に乗せて止めてみますね。はい、空中に上げますよ。はい、メロディーがはっきり出ないですよね。今のように空中に持ち上げないで、こうやって隣の1弦に乗せて止めてください。はい、次押さえるのは中指を使っていただいて3弦の2フレットを押さえます。はい、そこから P って書いてあるのはプリングオフと言いまして、ピッキングはそこで1回して、こちら側の左手の中指、これを離して音程を変える奏法なんですね。離すときに真上に上げても音はあんまり変わりづらい、まあ、変わるのは変わるんですが、変わりづらいので下に向けて弾きます。こうです、こうですね。はい、こっち側の左手で弾いてます。こうやって引っ掛けて指先で弾いてます。で弾く時に先ほどと同じ感じでピッキングした右手の親指は2弦に乗せて止めてください。そうするとこうやってプリングオフした時に雑音出ないんですね。これ2弦に乗せないでここ離してしまうと違う弦まで弾いてしまいますので、必ず隣の弦に乗せてここをミュートするというんですが、音を止めていただいてこうです。はい、はい、次人差し指で2弦の1フレットを押さえます。こうですね。で、1弦3フレットは薬指で押さえるんですが、で弾いてる時も一番最初のこの小節の最初ですよ、2弦の1フレットの人差し指、3弦の開放の音は残しときます。
こういう感じですね。この人差し指の2弦1フレットを離してしまうと、なんか変な響きになります。必ずその小節の中で音を伸ばせる限りは音を切らないようにっていう風に弾いてもらうのがウクレレソロのコツです。はい、次は開放だけです。一本ずつ弾くときは隣の弦に乗せないで空中に上げて、こういう風に弾いていただくといいです。はい、こうですね。で、繰り返しで、はい、開放。この時も2本一緒に弾いて2弦に乗せますよ。はい、これ1弦に乗せて止めてます。はいはい、もう一回1弦に乗せて止めてますよ。はい、次も、はい、これ4拍目のところが休符が入っております。休符は左手で弦全部をピュッと押さえる感じにすると、はい、こうやって止まりますよね。それでは次はこの続き同じです。ちょっとビブラートこうウクレレを上下に振るんですが、これ入れるとなおいい雰囲気になりますよ。ここで休符ですよ。はい、それでは次のメロディーちょっと変わるんですけども行きましょう。 G のコード、通常の、ストロークで弾く時の弾き語りで使う G のコードと同じように押さえてください。この後小指で1弦の3フレットから5フレットにスライド、こうですね、こういう感じです。はい、で4弦の開放を入れます。でこの時も全部最初の G もですが、スライドを行った時も2弦3弦4弦の音は残しておいてください。で、ここで薬指以外は離します。で小指で1弦3で、そこからプリングオフ、こうですね。で薬指、はい、頭と同じ感じです。今のところプリングオフとかが入るとで勢いをつけすぎて早く離してしまう方がいるんですが、ここですね、こういう風にメロディー通り、プリングオフを入れなければっていうメロディーですよね、っていうメロディーじゃないですよね。このプリングオフを早くしてしまうと違うメロディーになりますよね。プリングオフの最初の3弦2フレットの音もしっかり8分音符分伸ばすということを忘れないでください。こうです、こうですね。はい、プリングオフが若干入ってて、あとはスライドですね。小指で1弦の3フレットから5フレット、これ難しい方はですね、この中指、今これ1弦の2フレット押さえてる中指を3フレットにずらして、で小指でこうやって5フレット弾くような感じでもいいです。こうやって弾いてもらってもいいと思います。小指になかなかこのスライドの力、入れるまでに、力が入るまでには時間がかかると思いますので、この辺はですね、他の曲とかで楽しんでいただいてるうちにだんだんといろんな曲を弾いていくと、ソロもそうですが弾き語りもやっていくと、薬指小指、普段生活でも使わないこの2本の指にも力が入るようになってきますから、そうなってくるとっていう風に小指でスライドもできるようになると思います。はい、まあそれまでは無理しないように、小指うーんってやりすぎないように、楽しんでいただければと思います。はい、ということで BJ のウクレレ講座、今回はスワニー川、弾き方解説をお送りいたしました。解説に使用しましたウクレレはこちらです。オースティンの海ワンですね。このぽってりとしたボディが可愛らしいですよね。女性に人気のウクレレだと思います。もちろん男性でもいけますよ。はい、なかなかいい音してるでしょ。
た時は DJ のウクレレと音がちょっと違うやんと思う場合もあるかもわかんないんですけど、それはこの BJ のこの海湾は割と弾いてます。はい、ウクレレというものは弾けば弾くほどいい音になってくるんですね。そのまま飾って眺めてるだけではいい音にならないです。どんどん愛情を込めて弾いてあげることによって音が良くなってくるんです。で、ボディの振動もただ最初はただの木ですが、振動を加えてあげることによって楽器になっていくんですね。そのために届いてすぐのウクレレと若干音が違うところはあると思うんですが、それはあなたが愛情を持って育ててあげれば必ずこういう音になると思います。まあ、もちろんこのピッキングとか、弦を弾くことなんですけど、弾く技術も上達すればよりいい音になりますから、楽しみながらそれを目指してやっていただくといいと思います。はい、このオースティンの海湾、価格とか詳細につきましては動画下の概要欄のところに商品リンク貼っておきますので、そちらで確認ください。ということで BJ のウクレレ講座、今回のスポンサーはオースティンでお送りいたしました。それではまた別の動画でお会いしましょう。さようなら。目を閉じて星空を見ることはできない、だから今は瞬きももったいないと思う。ランタンの明かりに来る夜、音が鳴い今僕は忘れない、いつもいつまででも